マシンは R1250GS2019年式、エントリーナンバーワン1番、なんと当てに3頭、みんなガンガンいくよ。8秒前からせーの、3、2、1、ファイヤー。さあ、自分のペースでしっかりマシンを確認、せーの、当てに今スタート。さあ、いよいよ今この箱は47満点したいところ。皆さんこんにちは、モトラットつくばです。今回はセカンドチェックで、ファーストチェックでは車両のちょっとそうですね、 XR をちょっと、ライディングしてみました。セカンドチェックではこのメガ面を中心にちょっとご案内したいと思います。まずはちょっとエンジンからちょっと行ってみたいと思います。エンジンは2018年11月発売の F750GS850GS の、このパラレルツイン、270度パラレルツインが、今回この F900R、F900XR で、この搭載エンジンはやスーパーアップ、ボアアップして、853cc から 895cc に変更になりました。ピストンの径を 2mm アップさせて、単存ピストンといっていわゆるレーシングピストンと同じようなスペックのものを厳密に言うとパワーアップに対応して、採用しているという点が、今回の特徴です。馬力は105馬力なんですけど、これは実はヨーロッパ仕様と同様馬力で、国によってはそこまでの馬力を出してないことが、私どもに伝えられております。基本的に日本はフルパワーの、エンジンを味わうことができるという国です。エンジンは中国の、ロンシン社製のエンジンを、BMW 本国の方の工場、ベルリンの方の工場で、仮装して、組み立てているという車両です。それが日本の方まで、輸出されて日本で輸入してこのように販売しているという車両になります。はい。タイヤサイズ他は、こちら 1207ZR17 ですね。リアが 18055ZR17 ってことですね。これは他の車両 R1250RS ロードスター RT もしくは R90 とかと同じサイズで、タイヤの調整幅がいろいろあるタイヤサイズですので、非常にいいと思います。今はこれ OEM メーカーの方で生産ラインで作られていくと、ここにロード5がくっついております。ミシュランですね。はい。 F900R の方はこれブリヂストンの、バトラックスの S21 が入っていますね。はい。今サプライメーカーブリヂストン、ミシュラン、メツラーですが、どのタイヤが必ず入ってくるというシステムになっております。はい。この外観上、XRR、もうデザインが違います。ちょっと電源入れてみます。はい。はい。この部分がまずこう光るわけなんですけど、はい。エンジンをちょっとかけてみます。そうするとこちらが光ります。そしてハイビームはこちらのライトです。ロービーム、ハイビームです。そして、このちょっと奥の方にあるランプ、コーナリングランプというのは、XR は、コーナリングで光るんですけど、コーナリングのランプが光る条件というのは、時速10キロ以上出ている状態で、番角10度から25度までの間で、これが光るということです。交差点で曲がるとか、そういう場面でこれ光るというシステムになっています。F900R の方も、こちらも、アダプティブなものがついております。この部分が光ったりとか、ちょっとこちら今電源入れることができないんですが、これ相応のこうデザインということになっております。ここでミニバイザーがついたりしますね。はい。TFT メーターも表示になっております。そしてとうとう日本語化になりましたので、
まあ、一部まだ英語は残ってるんですけど、この部分ほか設定ほかも日本語の表示になってるということですね。はい、非常に使いやすくなりました。はい、鍋のこれステーがついています。鍋のステーがついているので、実はこの F シリーズの F750-850GS はこのナビのステー自体はオプション扱いで、ただ取り付けただけだとすぐ機能しません。厳密に言うと、コンピューターに読み込ませる作業とかちょっと必要になって初めてこの TFT メーターとこのナビのこの部分のちょっとコンビネーションで使えるということになります。こういう点も実はちょっと見逃さないポイントなんですよね。はい、R1250RS とかもあらかじめついてますんで、あれなんですけど、こちらの2社も初めからこうついてて、まあ、すぐナビを使うことができるっていうのがメリットの一つだと思います。はい。それから ETC2.0 標準装備です。このシート下に装備になっています。ちょっと ETC どうなってるかお見せしたいと思います。はい。キー自体はこのように、ここで開ける感じなんですが、この下のここに ETC が入っております。ここですね。ここで出していただいて ETC カードを装着ということになっております。こちら車載工具、ちょっとした車載工具がついております。はい、今回この車両はスタンダードといって真ん中のグレードです。電子制御サスペンションがついてないグレードなんで、サスペンションの調整は、まあ、自身でオーナーさん自身で行うというシステムになっているんですが、このパーツですね、これをですね、このようにして使っていただくと、これでプリロード調整がやりやすいということになっております。もちろん手でもできるんですけど、こんな感じでできるということです。はい、という仕組みです。はい、この下はバッテリーがあって、あとこれキーレススライド車、あのリモコン機器タイプなんで、ここのアンテナ部分がこれある感じですね。はい、コンポーネント自体、例えばサスペンション、この部分のスイングアームとかもこれアルミであったりとかっていうのは F750-850S と同様のものです。はい、F900R と F900XR の違いは何かっていうと、まず燃料タンクが挙げられます。今回実はちょっとなんかこう見えづらい 外面から撮影してるんですけど、樹脂タンクになっております。軽量化に貢献している樹脂タンクになってるんですけど、まあ、それは良好なんですけど、タンク容量が、こちら 15.5 リッターに対して13リッターであります。F900R の方がよりこうスポーティーな設定と、まあ、2.5 リッター違いますから、その分軽量化に貢献しているということですね。はい、それとあとここの三つ股といって、このフロントフォークとこのまあ、これヘッドパイプがありますけど、このフレームのこの部分、この部分の位置関係がこことここの間隔ですね。ここちょっとこう 3点関係だと分かりづらいんですけど、こことここの部分のこの長さならこっちの方が F900、はい、今そのヘッドパイプ F900R と F900XR のその違いで、この三つ股この部分 の位置関係が XR とロードスター違います。こっちの方がここの部分、ちょっと上から見るとこのフォークのこの部分と、ちょっとナビの捨てで見づらいんですけど、この部分の間隔が短いのです。ハンドルの切れ角は当然こっちの方が少なくなります。実際ここで終わるんですけど、 XR はよりこうハンドルがこう切れる感じです。なのでコーナリングでは実際こちらの方が当然分があるので、明らかに実はこれとこれの性格付けは実はできています。フォークキャスター角は 60.5 度ということで、これは同様なんですけども、この部分が違いますから、もう乗り味がちょっと違うというのがちょっと分かります。はい、この F ヒアから、こちらも今スタンダードで電サスがなしのタイプです。電サスがあるのタイプですと、こちらの部分に調整ボタンがついてくる。ちなみにホイールベースは、こちらが1530ですから、そうですね、R1250RS と同様サイズになりますかね。1530で、こっちは1520ですから、こちらの方がホイールベースはちょっと短いです。やはりこのフォークの関連でホイールベースもちょっと違ってくる感じです。はい、そしてギアアシスタントプロですね。こちらももちろん装備になります。これ XR も R も同様に装備です。はい、こうなっております。はい、スクリーン、こちらは2段階調整式ですね。はい、
これ厳密に言うとカラーによって実はこのスクリーンの高さのこの設定がちょっと違います。このフェイシングレッドですとこのスクリーンになっております。そしてかっこいいアンダーカールとかもこれオプションでいろいろあります。パニアケースもありますので、はい、そうですね、ぜひご来場の方お待ちしてますので、ありがとうございます。